東京ドームからお伝えしてまいります。セ・リーグ公式戦、読売ジャイアンツ対中日ドラゴンズの4回戦です。さあジャイアンツ、追加点のチャンスを迎えています。この回での追加点はかなりのダメージになりますから、しっかり点を取っておきたいですね。なるほど、そうですね。さあこのチャンスをどう生かしてくるでしょうか。バッターボックスにはエース入っています。ここはバントを警戒する守備体制ですね。そのようです。打ちました。通路三遊間抜ける、ホームに送球する、ベンチの期待に応えました。ノーアウトランナー三塁。試合を制したのは読売ジャイアンツです。今日は西さん、打撃で圧倒しましたね。本当ですね。打線がよく頑張りましたね。よく打てたと思いますね、今日は。本当に打線がつながったゲームになりました。勝ったジャイアンツ、大きな今日は勝利になりました。一方のドラゴンズですが、残念ながら敗れてしまいました。ご覧のように今日のゲームはジャイアンツが見事勝利を収めています。東京ドームです。セリーグ公式戦、読売ジャイアンツ対中日ドラゴンズの5回戦です。バッターは注目のルーキーエース。ヒットでランナーを一塁に置いています。空振り、落ちる球。次が3球目、打ちに決まりました。ワンボールツーストライク。痛烈、三遊間抜ける、二塁はセーフ。これで3試合連続安打、ツーアウト二塁。さあそして打席にはエース入っています。さあツーアウトながらなおもチャンスは続きます。まあこういったチャンスでできるだけ差を広げておきたいのでね、ここはしっかりつなぎたいですよ。なるほど、そうですよね。ストレートを狙ってたんでしょうかね。そうですね。引っ張った、これはどうだ、ファウルになります。打ちました、痛烈、これはショートライナー。バッターボックスは8番エース。先ほどの打席はショートライナーに倒れています。さっきは飛んだ方向が悪かったですが、いい当たりでしたよね。調子は悪くないはずなんで、思い切っていってほしいですよね。はい、期待しましょう。ジャイアンツ、ランナーはなくなっています。さてこのところのジャイアンツですが、ここまで2連勝。切れていきます、ファウル。今のはよく我慢しましたよね。はい、変化球わずかに外れてボール。いい当たり、これはどうか、ワンバウンドヒットになりました。打ったバッターは一塁蹴って二塁に向かう。バッターランナーは二塁到達、これでマルチヒット、ツーアウトランナー二塁。さあ球数的にも多少きつくなってきたでしょうか。ここはうまく引っ張ってツーベースヒットとしています。8回の裏、ジャイアンツの攻撃です。そしてドラゴンズはピッチャーが変わります。背番号25、佐藤がマウンドに上がります。さあマウンドを任されたのは佐藤、今シーズン3試合目の登板です。インサイド落ちました、ヒットになった、これで3安打猛打賞、ノーアウトランナー1塁です。
積極的に初球打ち、見事積極策はまりました。ジャイアンツが僅差で勝利を収めました。なんとか逃げ切りました。里崎さん、緊張感のあるゲーム展開の中で勝ち切れたというのはどのあたりがポイントだったんでしょうか。まあ、回ってきたチャンスをしっかりものにできたことでしょうね。今日は本当に集中してたと思いますね。そうですね、非常に高い集中力の中見事勝利を収めています。勝ったジャイアンツ、接戦をものにしました。照明に火が灯りました。ナイトゲームが行われます。マツダズームズームスタジアム広島からお伝えしてまいります。さあ里崎さん、ここで変えてきましたね。まあここは落ち着いて対処していってほしいですよね。そうですね。さあどのように組み立てていくか。アウトコース、ボール。次が2球目。ボールになります。ボール先行です。インサイド落ちました。切れていきます。ファウル。タイミング、ややずれています。2ボール、2ストライクです。これはサードライナー。里崎さん、最終回のマウンドに立つというのはやはり緊張感が違うものなんですかね。まあそうですね、かなりプレッシャーはかかってると思いますよ。はい、そのプレッシャーに打ち勝つことができるんでしょうか。痛烈、わずかに左に切れました。ファールボール。アウトコースへ決めました。ワンボールツーストライクです。緩いボールを持ってきました。打ちました。痛烈、センターに抜けました。ワンバウンドヒットになりました。打ったバッター一塁蹴って二塁に向かいます。バッターランナーは二塁まで進みました。これで4試合連続安打。カープが僅差で勝利を収めました。なんとか逃げ切りました。里崎さん、緊張感のあるゲーム展開の中で勝ち切れたというのはどのあたりがポイントだったんでしょうか。まあ回ってきたチャンスをしっかりものにできたことでしょうね。今日は本当に集中してたと思いますね。そうですね、非常に高い集中力の中見事勝利を収めています。勝ったカープ、接戦をものにしました。今日は晴天に恵まれました。マツダズームズームスタジアム広島からお伝えしてまいります。セリーグ公式戦、広島東洋カープ対読売ジャイアンツの7回戦です。バッターはエース。ツーアウトランナーありません。マウンド上のピッチャーは大瀬良、そしてキャッチャーは磯村。このバッテリーをジャイアンツ打線がどう攻略していくか。西さん、このあたりいかにピッチャーを打ち崩していくかも注目です。真ん中打ちました。切りました。ファールボールです。
ボールカウントはワンストライクです。痛烈、これはどう、三遊間抜ける、これで5試合連続安打、ツーアウトランナー。8番バッターエース、先ほどのヒットはしっかり捉えた打球でしたよね、ええ、ここは気をつけないとまたやられかねませんからね。うん、そうですね。2アウトランナーありません。引っ張った、これはどうだ、一気にレフトへ、一塁蹴って二塁に向かう、バッターランナーは二塁まで進みました。これでマルチヒット、ツーアウトランナー二塁。ここはうまく引っ張られました。バッターボックスは8番エース。今日はここまでマルチ安打を記録しています。当たってますね。ここも打って猛打賞といきたいですね。すさまじい集中力を。初球打ち、ヒットになった。二塁へ送球する。二塁際どいが、これはセーフだ。これで3打数3安打の猛。これから8回、ジャイアンツの攻撃です。そしてカープはピッチャーが変わります。背番号16、今村が2番手としてコールされています。ここはきっちり抑えてリードを守りたい場面となりました。初球空振りです。高め大きく外れました。3球目は何で来るか。真ん中打ちました。わずかに左に切れました。ファールボール。外の球外れています。変化球で空振りを取ります。まず一つアウト。カープが僅差で勝利を収めました。なんとか逃げ切りました。西さん、1点を争う好ゲームでしたね。見ているファンも満足したんじゃないでしょうかね。本当ですね。よく点差を守りましたよね。まあ見ているファンもね、本当に満足して帰れると思いますよ。そのいい流れ、明日も期待しましょう。勝ったカープ、接戦をものにしました。好天に恵まれましたマツダズームズームスタジアム広島です。セリーグ公式戦、広島東洋カープ対読売ジャイアンツの8回戦です。さあカープ、得点圏にランナーを背負った場面です。こういう場面を抑えていくことで勝利が近づいてきますからね。そうですよね。さあそのマウンド上の今村、このピンチをどう切り抜けてくるのか。初球打ち、この当たりはどうか、ワンバウンドヒットになりました。セカンドランナー三塁を回った、セカンドランナーホームイン、バッターランナーは二塁でストップ。1点返しましたジャイアンツ、6対4になりました。カープ2点差に迫られています。ここは代打にタイムリーが出て点差が縮まります。こういう展開になってくるとね、勢いが出ますからね。まずは追いついてもらいたいですよね。これで2点差に変わっています。さあそしてバッターボックスにはエース入ります。さあなおもピンチが続きます。初球変化球にタイミングが合いませんでした。
2球目は何で来るか。ランナーは走ってきませんでした。ストレート打っていった。掴んでスリーアウト。勝ち越しのチャンスものにはできませんでした。先ほどのシーンリプレイでご覧いただいております。さあ、そして打席にはエース入っています。さあ、勝ち越しのランナーを背負った場面です。初球手を出していきましたがバットには当たりません。変化球打った。ショート取った。一塁へ。一塁アウトでスリーアウト。さあ、これが先ほどのプレーになります。ご覧いただきましょう。さあ、そしてバッターボックスにはエース入ります。さあ、一打勝ち越しという場面。緩い変化球、まずは見送ります。レフトに持っていった。ワンバウンド、ヒットになった。ファーストランナーセカンド回って三塁に向かう。サードランナーがホームに帰ってきました。バッターランナーは二塁到達。ジャイアンツ勝ち越し。7対6。カープ、なおも三塁二塁のピンチ。抑えたかったんですが、この場面で勝ち越されてしまいました。延長戦、ここでリードを奪われてしまいました。痛い敗戦となってしまいました。西さん、最後まで粘りを見せていたんですが、残念ながら敗戦となってしまいました。まあいい試合でしたけどもね、もう一息でしたね。そうですね、明日に期待しましょう。勝ったジャイアンツ、接戦をものにしました。照明に火が灯りました。ナイトゲームの横浜スタジアムです。セリーグ公式戦、横浜 DeNA ベイスターズ対読売ジャイアンツの7回戦です。バッターボックスエース、まあ、点差はありますから攻めのピッチングでいいと思いますね。なるほど、そうですね。これが初球、打ちました。これはどうか。ヒットになった。三塁を回っていく。セカンドランナーホームイン。バッターランナーは二塁でストップ。1点返しましたジャイアンツ。左中間へのタイムリーヒット。5対1、ベイスターズ。なお、さあ、そして打席にはエース入っています。さあ、アウトカウントが一つ増えましたが、なおもピンチの場面。まあここはしっかりリードを守って次の回に進みたいですから、集中してほしいですね。なるほど、そうですね。初球空振りです。ここは三振を取りたいですよね。そうですね。外外ときました。見送っています。ボール、危ない球です。ショート取ってアウト。ツーアウトランナー三塁二塁となりました。これから7回ジャイアンツの攻撃です。そしてベイスターズはピッチャーが変わります。葛西がマウンド上に上がっています。小宮山さん、ここから終盤です。両チームのピッチャー陣には踏ん張ってもらいたいところですよね。まあ、そうですね、しのぎ合いになりますんで、とにかく無駄な失点をしないようにということですよね。本当にそうですよね。真ん中打ちました。これはどうか。大和アウト。ワンアウト。
打席には8番バッターエース。ベイスターズ最終回で点差を縮められています。さあ1点差ながら勝利まであとワンアウトとなりました。そうですよね、まあ、一発に注意してしっかり最後のアウトを取ってほしいですよね。はい、さあ最後のバッターになるでしょうか。いい当たり、これはどうだ、ワンバウンドヒットになりました。これでマルチヒット、ツーアウトランナー一塁。ここはうまく引っ張られてしまいました。まあこれはいいバッティングされましたね。DeNA ベイスターズが僅差で勝利を収めました。なんとか逃げ切りました。里崎さん、緊張感のあるゲーム展開の中で勝ち切れたというのはどのあたりがポイントだったんでしょうか。まあ回ってきたチャンスをしっかりものにできたことでしょうね。今日は本当に集中してたと思いますね。そうですね、非常に高い集中力の中見事勝利を収めています。勝った DeNA ベイスターズ、接戦をものにしました。よく晴れた天気になりました。セリーグ公式戦、横浜 DeNA ベイスターズ対読売ジャイアンツの8回戦です。里崎さん、試合も終盤に差し掛かって同点です。これは面白い展開になってきましたね。まあ、そうですね、終盤ですからそれだけにこの辺りで1点入ると非常に大きいですよね。はい、1点の重みが大きい終盤となっています。2球目打ちました、ヒットになった。これが今シーズン50本目のヒット、ノーアウトランナー1塁です。このランご覧いただいています。これはピッチャー不用意でした。ちょっと中途半端な感じになりましたよね。DeNA ベイスターズ痛い敗戦となってしまいました。西さん、最後まで粘りを見せていたんですが残念ながら敗戦となってしまいました。まあいい試合でしたけどもね、もう一息でしたね。そうですね、明日に期待しましょう。勝ったジャイアンツ、接戦をものにしました。一方の DeNA ベイスターズですが残念ながら敗れてしまいました。
東京ドームです。セリーグ公式戦、読売ジャイアンツ対東京ヤクルトスワローズの7回戦です。バッターは注目のルーキーエース。ヒットでランナーを一塁に置いています。初球ボール、これが2球目。インサイド変化球外れます。ボール先行です。インサイド落ちました。これはどうか、ワンバウンドヒットになりました。ファーストランナーセカンド回って三塁に向かう。バッターランナーは二塁到達。これで9試合連続安打。打順は8番エース。前の打席はツーベースでしたからね、はい、今日はバットが触れてるようなんで、ここも思い切って狙っていってほしいですね。期待しましょう。センターへ抜ける、一気にセンターへ。これでマルチヒット、ワンアウトランナー一塁です。今のバッティングご覧いただきましょう。見事期待に応えました。まあ甘い球は見逃さないですよね。バッターボックスは8番エース。今日はここまでマルチ安打を記録しています。今日は調子が良さそうですね。さあここも打っていけるか。ヒットでランナーを一塁に置いています。2球目打ちました。ショートうまくさばいて一塁アウトで3アウトチェンジです。スワローズここでピッチャーが変わります。マウンドに上がるのは4番手のマクガフ。さあそしてバッターボックスにはエース入ります。さあチャンスが続きます。ここでダメ押ししておきたいですよね。なるほど、そうですよね。赤星さん、この場面スクイズはどうでしょう。そうですね、どうしても1点欲しいところですから十分あり得ると思いますね。なるほど、さあどう。左中間へ持っていった、ワンバウンドヒットになった。サードランナーホームイン。バッターランナーは2塁まで進みました。ジャイアンツ追加点4対2。さらに3塁2塁のチャンスが続きます。ご覧いただきましょう。ここで見事なタイムリー、点差を広げます。ここで得点しておけば相手は苦しくなりますからね。積極的に行ってもらいたいですね。追加点の欲しかったこの展開、しっかりと点を取ってきました。ジャイアンツが見事勝利を収めました。里崎さん、非常にいい具合に流れに乗って試合を進められたんじゃないでしょうか。まあそうですね、今日は理想的な展開でゲームを進めることができましたから、チームとしてもいい勝利でしたね。そうですね、非常に大きな一勝となりそうです。勝ったジャイアンツ、大きな今日は勝利になりました。東京ドームからお伝えしてまいります。セリーグ公式戦、読売ジャイアンツ対東京ヤクルトスワローズの8回戦です。バッターはエース。昨日のゲームでは猛打賞を記録しています。小川、まずは先頭バッターを三振に仕留めています。さあ初球は何か、アウトコース見送っています。引っ張った、これはどうだ。打ったバッターは一塁蹴って二塁に向かう。バッターランナーは二塁到達。これで10試合連続安打。3番バッターエース。前の打席はチェンジアップをうまく打たれましたから、今度はその使い方を工夫したいですね。なるほど、そのあたりバッテリーは警戒していかないといけませんね。切れていきます、ファウル。ここもファウルです。
外外れてボール。打ちました、痛烈、センターに抜ける、これでマルチヒット、ワンアウトランナー一塁となる。五分五分、勝敗つかずということになってしまいました。日産両チーム全く譲りませんでした。いや本当ですね、まあ、野手も投手もよく踏ん張ったんですけどもね、まあ、ゲームとして非常にいいゲームでしたね。はい、引き締まったゲームになりましたね。結局両者譲らずで決着はつきませんでした。東京ドームからお伝えしてまいります。セリーグ公式戦、読売ジャイアンツ対東京ヤクルトスワローズの9回戦です。さあジャイアンツ、先制のチャンスを迎えています。やはり先制できれば余裕も生まれますからね。うん、そうですよね。さあどのような攻防を見せてくるのか。バッターボックスにはエース入っています。切れていきます、ファウル。さあ2球目は何か、高めに大きく外れています。大きく外れました。痛烈、これは三遊間抜ける、三塁へ送球する、三塁はセーフ、ランナーがたまりました。ツーアウト満塁。8番バッターエース、まあ、前の打席はスライダーをうまく打たれましたから、今度はその使い方を考えたいですね。なるほど。さあバッテリーとしてはそこをうまく逆手に取っていきたいところ。次が2球目、インサイド落ちました、切れていきます、ファウル。打ちました、打球はセンターへ、青木抑えてワンアウト。さあそして打席にはエース入っています。さあワンアウトになりましたが、なおもチャンスは続きます。ここで追加点が取れるかどうかは大きいですよね。なるほど、そうですね。セカンド掴んでアウト、ツーアウトランナー三塁と変わります。現在の8番。さあそしてバッターボックスにはエース入ります。さあツーアウトにはなりましたが、なおもチャンスは続きます。ここはしっかりダメ押ししておきたいところ。左中間へ持っていった、ワンバウンドヒットになった、ファーストランナーセカンドでパスを蹴った、サードランナーがホームに帰っていきました。バッターランナーは二塁到達、ジャイアンツ追加点を挙げました。3対0、これでリードは3点となりました。ご覧いただきましょう、ここで見事なタイムリー、点差を広げます。まあそうですね、勢いがありますよね。この試合終盤貴重な追加点となりました。今日は見事な完封で白星を挙げました。ジャイアンツが相手打線を完璧に抑えて勝利しました。小宮山さん、見事な完封勝利です。本人はもちろんですが、ベンチ監督としても嬉しいですよね。そうですね、もう一人で投げ切ってくれたっていうだけでもう本当に喜ばしいことなのに、点取られてないわけですからね、まあ、素晴らしい内容でしたね。本当にそうですよね、チームに勢いをつけるそんな勝利になりました。
東京ドームです。セリーグ公式戦、読売ジャイアンツ対阪神タイガースの7回戦です。赤星さん、バッターとしてはそろそろ打ち崩していきたいところですよね。そうですね、まあそろそろ攻略してほしいと言いますか、各バッターもう少し狙い球を絞るなり工夫してもらいたいですよね。はい、そのあたりバッターの対策が重要になってきそうです。アウトコースのチェンジアップ、打ちました。これはショートライナー。ジャイアンツがなんと劇的なサヨナラで勝利しました。これで連勝は4となりました。赤星さん、代打の一振りで勝負あり、ベンチの采配ピタリとはまりましたね。やっぱりここぞという時にきっちり結果を出してくれるバッターですよね。素晴らしいですよ。素晴らしい采配、そして代打の一振りでした。勝ったジャイアンツ、サヨナラ勝ちという劇的な勝利をものにしました。東京ドームからお伝えしてまいります。セリーグ公式戦、読売ジャイアンツ対阪神タイガースの8回戦です。さあ同点のランナーが一塁です。バッターはエース。ここは送るんじゃないでしょうかね。はい、さあここは送ってくるんでしょうか。最初は変化球できました。得意のボールでストライクを取りました。ここは一点バントの構えを見せてきました。これで追い込まれました。ヒッティングに切り替えてくるか。打ちました。これはどうか。ライトの前、あっという間にライトへ。二塁はセーフ。ジャイアンツチャンスになりました。おお。バッターボックスは7番エース。前の打席はジャストミートでしたよね。はい、今日はタイミング合ってるようなんで、どんどん積極的に。初球打ち、ヒットになった。ファーストランナーセカンド回って三塁に向かう。これでマルチヒット。2アウトランナー三塁一塁。これでサードまでランナーが進みました。いや本当にうまく反応しましたよね。バッターボックスエース、今日はここまでマルチ安打を記録しています。今日は調子が良さそうですよね。さあここも打っていけるか。ヒットでランナーを一塁に置いています。さてこのところのジャイアンツですが、ここまで4連勝、どこまで伸ばせるんでしょうか。打ちました。このフライはどうだ、落ちるか。最後はセンターフライ、掴んで3アウトです。さあそして打席にはエース入っています。さあアウトカウントが1つ増えましたが、なおもチャンスは続きます。まあジャイアンツとしては同点と言わず逆転まで行きたいところですよね。なるほど、そうですね。ここはゲッツー狙いのボールには気をつけたいですよね。なるほど、この打席のポイントになりそうですね。切りました、ファウルボール。ワンボールツーストライクです。外のボール打った、ライトフライ掴んでアウト。ツーアウトランナー二塁一塁と変わっています。ジャイアンツ痛い敗戦となってしまいました。とても緊張感のある引き締まった内容となりました。
あと一歩と残念ではありましたが、いい試合だったのではないでしょうか。明日以降巻き返しに期待したいと思います。勝ったタイガース、接戦をものにしました。